皆さんこんにちは、大山です。今回は森林フィールドでのゲームをお送りします。エアガンは東京マル1次世代電動ガン MP5SD6 を使っています。めちゃくちゃ調子がいいです。はじめはフラッグ戦です。少人数のためにフィールドをコンパクトにしてプレイしています。慎重に前進。現在反対側に2名味方が展開中。自分と A さんで敵フラッグを狙います。ここを直進すると敵陣です。取ったか？よし、取った。一人ダウン。敵一人目を仕留めました。二人ダウン。二人目、赤いマーカーで分かりました。 A さんも右に展開。大丈夫。よし、取った。拠点にいた3人目を仕留めて敵勢力を殲滅。フラッグホーンを鳴らしましょう。鳴らすよ。よいしょ。ゲーム終了。一応ね。裏取り成功です。よし、お次はカウ疲れ。ンター戦をお送りします。カウンター戦です。ゲームが開始後数分経過しています。敵さんを仕留めました。展開範囲ギリギリまで進みます。最前線、敵さんから反撃を受けています。ヘッドアップ。撃たれました。カウンターをクリックして戦線復帰します。敵の攻撃のタイミングを見ながら進みます。もう少し前進。
よっしゃ。バリケードの敵さんを仕留めました。ギリギリまで行きます。ルール上この先は進めません。ストップストップ。撃たれました。今回の動画はここまで。次回の動画をお楽しみにしてください。